皆さんこんにちは。はじめまして、バーダーのじゅんなです。バードウォッチングの楽しさを伝えたくてこの番組を開設しました。ちなみにバードウォッチングってどんなイメージがありますか？暗い？オタクっぽい？そんな一言で片付けないでください。このチャンネルでバードウォッチングの楽しさを伝えていきたいと思います。ちなみに皆さんは野鳥の種類どれくらい知っていますか？スズメ、ハト、カラス、カモ、10種類くらいでしょうか。日本で見れる野鳥はなんと400種類以上です。どこでも見れるノーマルな鳥からレアな鳥まで紹介していきたいと思います。ぜひ見てね。